編始まりました。イエーイ。前回ね違かったんですけど、はい、この始まる前のこの画像もメイさんになっていい感じです、ね、本当だ。すごい懐かしくないですかこの写真。でもメイブのあのチラシにいつも使ってる。そうだ、うん、そうだそうだそうなんです。これファーストコンサートの時ですか。そうです、ファーストコンサートです。じゃあめちゃくちゃ懐かしいです。あ、ツイキャス始まりました。こんばんは。ありがとうございます。はい、じゃあ自己紹介をメイさんから。はい、KSC セクシュアルマイノリティ講演家石澤メイです。聞こえてますか。イエイ。全然無視全然無視されて、今聞こえてないかもしれない。じゃあもう一回、あ、もう一回喋りましょう。はい、はい、KSC セクシュアルマイノリティ講演家の石澤メイです。イエーイ、よろしくお願いします。イエーイ。どうしたですか。はい、はい、それではちょっと待ってくださいね。はい、はい、そうですね、この前あのメイブあの4月25日に終わったところでございます。はい、イエーイ。ありがとうございます。何でもかんでもイエーイってね。はい、はい、いいと思います。はい、はい、そして KC アーティストの河合彩です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、リナ&メイは第2回目ということで、はい、皆さん盛り上がっていきたいと思いますが、あ、誰か来てると思ったらメイさんだった。はい、メイです。メイさんでしたね。はい、こんばんは。はい、ぜひ見てる皆さんぜひぜひコメントください。はい、ツイキャスの方もコメントくれたら、あ、ツイキャス私開きますね。あ、すいません。はい、ありがとうございます。じゃあそのメイブボリューム2どうでした、どうでしたか。メイブボリューム2はまずそうですね、はい、まずあのトラブルが大発生ということで。本当ですね、はい、本当ですね、それだ本当に。そうなんですよ、うん、あの配達してた東京大事故で。そうなんですよ、昨日八王子付近で一昨日ですね、そうです、大事故で、あの人身事故だよね。はい、通行止めになってしまって、うん、で東京からゲストを招いたんですが、そのゲストの方があの通常3時間ぐらいで来れるじゃないですか、うん、バスあのなんですけど9時間 10時間近いですよね。あのじゃあずっと止まって、はい、下降りてくるとかじゃなく、下降りたんですけど、あのもう渋滞になっちゃってたんで全然進まなかったって言ってて、で10時間ですね。そんなことありましたね。はい、到着予定がもともと2時のところ、着いたのは9時でしたっていう感じで、本当にでも時間は終わった。そうですね、あの前半がもともと対談っていう形 で後半がライブだったんですけども、それを逆転してライブを先に、ライブを先に、はい、そうなんですよ。命と LGBT っていうテーマだから、もうまさしくいいな、いいなって。挨拶噛みましたけどね。いやでもすごかった。自分もテンパっちゃって、もうどうしようどうしようって思ってたところで、あのもう早くリナちゃんを招いた方がいいと思っていろいろ喋ってるよ。アクシデントがあってさ、さすがね、パパパート、はい、そうですよ。アクシデントの場合の企画をすごかったですね、はい、俺はああいう時何もできねえなって何していいのかなと思って伊藤さんはそれに対して、あ、それ違うとかそれいいねとかいう感じだから、すごいそのポジションが大丈夫です。そんなこともありましたけど、対談が良かったですね。はい、対談で遅れてきたけど、この子は浅野マー君、はい、やっぱり FTM の、はい、この岡山出身の子で今東京 で、ね、自分はまだホルモン治療もしてない状態じゃないですか。でその彼は、もう治療して、子宮摘出手術までして、なんで戸籍変更済みの方で、はい、来ていた。ですね、ここで、ツイキャスの方にあゆさんが来てくれています。こんばんは、ありがとうございます。あゆ、この間来てくれたもん。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、あ、そうだ、であゆさんからも次回のなんのこっちゃいじゃない闘魂ライブの予約が入ったんです。ありがとうございます。俺風邪でこの間なあゆと飲みたかったんだけど、この間頭ガンガンでさ帰ってきたんだよね。そうです、今年初だよね。伊藤さん珍しいなと思った。風邪なかなかないですね。今年初だよ、うん、
私はもうインフルエンザになってますからね私今もすごいなんだろう、気候が一気に変わったじゃないですか、はい、すっごい寒かったのにすっごいあったかくなって、暑いですね。で今日半袖で半袖です、もう林さんも半袖ですけど、もう夏ですね。この格好であの駅学校から駅まで歩いてたらもう汗だくだくで、そうですよ。ストーリー健太郎どっちですか、ツイキャス、ツイキャス、バナホ健太郎、健太郎さん、草野さんも、あの草野さんは、ああ健太郎さん、あの健太郎さんです、まあよくライブ来てくれた健太郎さん、ありがとうございます、こんばんは。あのもしよかったら皆さんユーストリームの方がマイクが入ったり、ね、リバーブが入ったりするので、もしよかったら、あとユーストリームと YouTube と、あそうですね、はい、YouTube はねやっぱり画質いいよね、うん、うん、いい、見やすいですしね、はい、YouTube は軽いしね、うんうんうん、まあユーストリーム公式番組だからあんまり言えないけど、やっぱりあのこの軽さは YouTube のちょっと魅力かな、うん、あとあのマイトさんにも言いましたけども、うん、Facebook にこう、うんうん、動画ポンと上げて、うん、ですごいなんか URL じゃ L じゃなくて見れるやつ、そうそうそう、すごいあれ見やすいし、動画の今日もね、うん、後であの駒金のニュース、赤尾小学校のニュース、はいはい、すごくいいの来てさ、へえ、あ見たやつか、ここでもうすごいおかしいの、へえ、いろんな、あカズマがさ、そうカズマさんが喋ってた、あお前身内が喋らないのっていうぐらいにカズマがいっぱい喋ってて、でもいいコメントやっぱりさすがだね、コメントはすごい、すごい、いやでニュースのそう流れたんです、そう流れた5分何分 ニュースにそう感想さんが入ったってこと感想を感想を言う、後ろには市の市長の今回選挙ね残念だったけど、あの北なんだめな、なんとかさ、野沢さんです、野沢さ ん, 沢さんとかビデオ映っててね、来てくれたからうまいこと言ってほしかったけど、ね、まあ、しょうがない、はい、でもあのそう今リアル言ったみたいにその動画を直接 Facebook にアップするともう次元が違うね、違いますね、再生回数も見れて、うん、桁が変わるね、すごいですね、あ見やすいからいい、すっごい今回ねメイクのな、はい、すごかった、あのレスリー・キーと一緒にメイが歌ってバーッと肩を配れて、うん、はい、一緒に歌った、もうメイ呼ばれてあのパーティーで、はい、パーティー会場で君は一人じゃないから、はい、最後ドーンと肩を組んでやった、ウィアザレインボーと、すごかった、はい、でそれも、映像こうやってアップするのも全部許可もらって、はい、そしたらメイブのファンページ Facebook で作ったんだけど2日間でも120超えるぐらいの、そうですね、今131、うん、ファンページすごいね、すごい、それもまあな、はい、1週間で100とか大丈夫かなと思ってすっごい心配してたんですけど、ああすごいですね、あの皆さんよかったら Facebook のね名文のファンページも、うん、ぜひ見てください、ぜひ見てみてください、はい、お願いします、はい、あのさっき伊藤さんもちょこっと言いましたけど、うん、東京ね、はい、昨日も行ってきたんですよね、昨日行ってきました、どうでしたか東京は、最近しょっちゅうですね、レインボー、その東京レインボー、あ一番、ねまあ、ここにバッチつけてたマイカちゃんがメインにとっては一番大きいのはあの長谷部今回ね、はい、渋谷区長の、はい、もう全国の一番の多分中年党だったそうですね、パートナーだって自民党公明党推薦と、うん、あと維新の会推薦と、ね、無所属で、はい、まして都議の時にあのパートナーシップ制度、うんはいまあ、条例を、まあ、要は立案した方今回区長に一番偉い人に立候補した、はい、でもやっぱり今までで言うとやっぱり自民党公明党とか、うん、もう絶対人数の組織票でやる選挙を、はいうん、今回もしかしたら廃案になるかも分かんないっていうぐらいの、はい、そう自民党公明党だったら廃案っていうよりもう一回検討、要検討っていう、さすがに廃案はよう言わないと思うけどでも実際検討って言ってた、はい、だからその中で長谷部さんが当選するってもうそれもギリギリだもん、僅差でしたね、僅差で2000万票差、だからメイから始め受かりそうですって来た時に俺と久美ちゃん見てたんだけど あこれ まだじゃんって で帰ってきてからも頭角一番遅かったんじゃないかな、はい、最後の最後までギリギリまでやってましたね、はい、で最後はただ形式的にはアーティスト的にはもう政治は夜になって基本的に言ってて
ただメインに関してはその講演家としては、まあ、すごくやっぱり話していく時と話したり、あと実際にはその立法府が動かないと法律は変わらないわけだから、はい、メインにとればすごく意味があるから応援しておいでって言って、はい、だからまさしくなあすごい歴史的な日じゃない、昨日はすごいですね。興奮したよ俺もテレビ見てて。あのここでですね、奈々さんが来ました。こんばんは、奈々美さん、こんばんは。こんばんは。そして、ケンさん、わかりますか、ケンさん。あ、ケンさん、はい。あ、こんばんは。こんばんは、ありがとうございます。もともと多分、マイカのツイキャスから。あ、はい、ありがとうございます。ね、YouTube の方も見えます。綺麗です、YouTube、はい。画質が、やっぱりあの、Ustream、YouTube の方がツイキャスより綺麗かもしれない。あ、ヘイ、お待ち、移動したぜ、いつも。ヘイ、お待ち、ありがとうございます。ありがとうございます。あの伊藤さんがあのなんだその選挙のやつ見てたって言ってたんだけど、はい、うん、その昨日の車の中で見てましたよね。あの昨日ミワのライブに、ああ勉強に行ってきて、私人生初ライブだったんですよ。その初は久米だもん、はい、うん、あ、言ってましたね。久米田さんは海外も初が私たちと一緒、普通京都大学出て海外初です。海外もずっとリラと全て一緒じゃない。そう、そうなんですよ。初ライブ、リラとアスッと一緒なんですよ。で、2階席で、あの、クメちゃんとサーちゃんは2階席で、はい、で、もうずっと立ちっぱなしなんだよね、はい、で、クメがどうしてるのかなって聞いたら、やっぱり一緒にずっと、うん、立ってたみたいで立ってたみたいで、タオルも回してあ、タオルはね、なかったんですけど、あの、あ、クメさんちょっとやなかったみたいです、ね、それでもずっと立ってるだけだよ。アスとリラすごいね、やっぱり何やってもえ、でも、うん、いや、伊藤さんはずっとこうやって落ち着いて見てました。すごい足が痛いのもあったんだけど。ああ、なるほど。ただね、やっぱりでもね、客席のある形で見るっていうのはこう多分ね、ほんとすごい久しぶりっていうか、うん、ああいう形の形で行ったことない。気になってた、うん、面白かったよ、面白かった。なんかあの私たちの座った席がすごいいいところで、この1階席のちょっと後ろの方だったんですけど、音響があってそのすぐ後ろだったんですよ。だから昨日ライブ行きましたよ。だって健太郎君も。あ、本当ですか。ミワのですか。いや、ミワのライブ行きましたよ。へえ、それは長野に来ますもんね。みんなで、そこのすごいいいところでなんかその音響とかも見えて、そうそう、うん、で今白鳥さんに教えてもらいながら楽譜とか書いたりしてるんですけど、それも全部ミワの楽譜が全部書いてあって、音響さんが一番勉強なスコアが、一曲一曲スコアがで赤ペンで全部書いてあって、ここで全部スコアでめくりながらこの、へでもう赤ペンでな、もすごいなと思った。一曲タイトル見て、ね、そう、もう今のこそでだからもうスコアに合わせてな、こうやってめくりながら音響、うん、で声が変わったりするところはもうこうやってこうやって音響こうやって見てどうやってやってるのかな。読めない人はやっぱり基本的にはやっぱり無理。うん、すごいと思った。そう、もう細かいものはだってもうボイ、まあ、要はボイスチェンジャー入れたりとかいろんなエフェクトかけるタイミングなんかもう完璧だよ。すごい、すごかった、もう本当に完璧。あと照明とな、照明すっごいかっこよくて、一番最初に始まった時もこう、今回ワンネスっていうミワのライブ、うん、あのアルバムのツアーだったんですけど、そのワンネスっていうのが何和、みんなで一つの和になるみたいな、そういう意味があったみたいで、こう和があってそこにミワがこう立ってるシルエットから始まって、で今見えないんですけど、で見えないんですけど、それ弾いてでパッて降りたけど、キャーって、もうそこからもかっこよくて、すごかったです。引っ込みたよ。でもな、でも存在感もちゃんとあったし、すごいなと思った、ね、で照明がすごいバッバッって変わるんですけど、なんかそのたんびに世界観が全然違くて、でもね、いや勉強、今回はねマイカの今度1月ハイちゃんにもしてもらう照明はね、正直もう、照明はね大体もういろんな僕が演出の仕事やってるからなんだけど、で全部知ってるっていうか、まあ、あのオペレーターによるなっていうね。今回のマイカの村田君はあれ次元違うと思う。もっとすごいの持ってきてくれる。もっと最新の装置もあるしね。へ、うん、なんかね、もっと派手に、あ、だからイメージは出たね。もっとしたいな。うん、そんな感じすごい、もう。でもやっぱりよく見てる、あの前アズとリナも、もうは初めてのライブだけど、うん、音響的なこととかさ、ちょっと心配で、俺とかさあちゃんもいいよ。
俺たちの感覚はやっぱ言わずに初めてライブだからとかと思ってたら同じこと気になってたり、やっぱりギターがカーン来すぎてたりとか。へー、大層、あ、でもライブってこういうもんかって思ったから一個見とくとはもういろいろ引っ掛かる。あの大集まりもすごいでしょ。すごい、なんかライブでしかやっぱり分かんないのってありますね。あれは会場では普通では分かんないよね。よかった。でみんなでこうやって盛り上がるのもなんかすごい楽しかったです。そうですね。でこうやってやったりしてもう楽しかった。いろんな人のライブ行ってみたいなと思います。草野さんのミオはディナー似てますね。そうですか。なんかすごい何年か前にちょっと言われた気がする。へえ、何年か前なんだ。何年か前、そう、初めてイトさんと強くなりたいやった時に。ああ、そうかそうか。そう、この子似てるじゃん。あ、最近ニラちゃんに言われてミアばっかり聞いてるのだ。そうなんですか。ユさん、ユマさんいいですよね。いい曲いっぱいいますよ。その行ってきたアルバムのツアーも、ね、今日はね絶対みんなねこっちで見てください。あのユーストリームの方来た方がいいよ。あの歌はねちょっとかっこいい歌やるから。めちゃめちゃかっこいいです、うん、はい、はい、そうですね。ではそろそろパ散歩に行きたいと思うんですが、はい、今回はあれですよね、 LCV ですよね。 LCV です。 LCV ですよね、伊藤さん。 LCV じゃないよ、今回はあれだパーティーの方が先。違う、ミキの結婚のやつだよ。あ、言ってんの、それが先か。それが先。そうミキの結婚を祝うために。あ、前か、大丈夫よ、はい、消す時だけ分かんないから。あ、分かりました。これはやるだけだもんね。それは、ミキだよね、今日のはね。そうマイカ撮影で、で、マイカが多分ね桜の木の下で歌ったりもしてる。ああの面白いやつだ。これ YouTube は面白い場所じゃない。 YouTube 見てもらえれば間違いが。あ、すごい大爆笑だ。NG 集みたいなやつね。編集が面白かった。ミキのお祝いに行ったやつだ。じゃあまた行こうよ。もうミキのまだ合ってないだろ、これ。これ。これは画面に映らない。あ、そうです。あ、やっていいね。ドイツ行くのなくなったんだよ。え？オランダにか。今度オランダ。オランダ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 。合法の国。そう自由の国ですか、平和の国。これはえ、オランダって、まあね、喫茶店がそういうとこ、うん、オランダってあれですよね、同性婚の。あ、そっちか。そうなんだけどね、今の話は違うところ。すごいね、そこまでなんかこう寛容っていうか、こう自由な、自由だよね。それだって本当そういう意味だよ、もともとは。で、規制するよりも自由にして、どうしても規制しても必ず麻薬とか悪いものに行くんで、葉っぱに関しては、要は。ああ、もう麻薬も葉っぱも言ってるけどね。もうね、自由に。まあ国としては自由だもん。だって合法だから。喫茶店でみんながやって。本当に国によって違いますよね。シンガポールだって、伊藤さん、シンガポール行ってタバコやめましたもんね。やめたもんね。1年以上経つ。本当にやめたもんね。知ってる人なんていない。隠れて、隠れて、2階で吸ってたんですよ。ちょっとベランダに落としてバレちゃってみたいな。なぜ売れたかも分かんない。うん。はあの面白いやつ。よし、行こうか。はい、それでは。この、パサンプの間にぜひとも皆さん、ユーストリーム。はい、ユーストリームの方に URL 貼っておきますので、はい、ぜひ。ありがとうございます。はい、さすが。さすがです。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは、いいですか ?VTR。はい。行きます。せーの。VTR! スタート皆さんこんばんは。はい、ただいま、長野県飯田市の、こちら、はい、のんびそう、自分の実家榊原舞香の実家のんびそうの2号店並木店に来ております。はい、ちょっと光っちゃって見えてないんですけど、のんびそうのんび並木店ですね。こちらに、今日は、チラシを置いていただきに参りました。ということでこんな感じです。はい、火曜日定休でやってます。はい、ということでこちらの、今チラシを貼ってもらったんですが、行きたいと思います。はい、ということで、はい、こちらにはお姉ちゃんがお姉ちゃんが行ってます。はい、今ねこの入った左側に
はい、チラシを貼ってもらいました。はい、ということで、あ、これが、のんびき店の名刺です。はい、店主のやっくん、イエーイやっくん、イエーイ。あ、そう、はい、はい、ということで、はい、貼っていただきました。ありがとうございます。それではまた、お姉ちゃんバイバイ。はい、皆さんこんばんは、イエーイ。はい、KSC セクシュアルマイノリティアーティストの榊原舞香です。今日は長野県の飯田市、山の中にあるのんびそうというところに、来ております。じゃん、上にはお店の上にはこちら、生ハムが何年後かに完成するんですが、はい、今干してあります。はい、ということで、今日は、自分の実の姉榊原美希が、まあ、結婚をね、したということで、そのお祝いにプライベートで、イットさん、沢さんと来ております。はい、ということで、その模様を今日はお届けしたいと思います。イエーイ。はい、ということで中に入っていきたいと思います。はい、伊藤さんと沢さんとお姉ちゃんが今日いますね。はい、それでは行きたいと思います。嬉しいよな。はい、皆さんこんばんは、沢さん、そちらなんで聞いてそうだ。はい、ということで、はい、お、早速もワインです。すごいうまいワインいただきます。ミキに乾杯です。はい、乾杯。お姉ちゃんないね。あとで。お腹にね、お腹に赤ちゃんがいるということで。はい。さっきは飲めないんです。ミキとっても綺麗になりました。変わりましたね、やっぱり。後ろからじゃあ、声だけ。声だけ。はい、ということで、こちらは、なんだろう、タコと。なんて言ったっけ、カンゾンなんか。あ、朝の。このわさびうまいぞ。あ、このわさび辛くないんですよね、この本わさび、うん、はい、ということで、まあ、これからね、皆さんで宴や宴榊原美樹のないということで、ちょっとじゃあ感想を。え、あ、食べた、おや、自分の方も全然辛くない。あ、美味しい。だってお前だって寿司屋でわさび抜きだもん。うん、あ、違うか、自分は違います。誰ですか。メイメイ、安住とめメイもわさび抜き、かわいい。あ、どうも。はい、お母さん、これは大丈夫だよ。はい、ということで、のんびそうはこんな感じでね。はい、もう何度かね、あのうぱ散歩でご紹介されていると思うんですが、はい、やっぱりうまいな、毎回これ本当ですか。はい、ここにもね、なんとね、じゃじゃん、はい、仮のチラシの方なんですけど、貼ってくれています。はい、はい、そしてここに、千人コンサートチラシ、はい、チラシをね、置いてくれています。はい、では料理がいろいろ出てきているので、はい、自分もいただきたいと思います。それではナチュファが、はい、皆さんこんにちは。はい、ということで、昨日、飯田市のんびそうにて、榊原美希の結婚祝い、そして、水木の卒業祝いということで、お祝いをさせていただきました。ということでね、こちら今長野県飯田市にいるのですが、なんと、今日3月の31日なんですが、桜がね、咲いております。はい、皆さんこんにちは。ただいま無事、辰野事務所へ帰宅しました。伊藤さんで締める。はい、これで締めていいよ。いいですか。はい、それでは、これで締めます。はい、ということで、今回のお子さんぽはこれにて終了したいと思います。皆さん、見てくださった皆さん、ありがとうございました。はい、それではバイバイ。イエーイ、みーちゃんのね、ということで、はい、だいぶ大人っぽくなってなってました、ね、私も思いました、それだって、そうだよね、
だね。まだ全然謎解明。NG ワードあるか。そうだよね。あの頃は。あの頃ですね。あの頃は。でもね、確かにね、青春。そうだね。だってあいつ小学校、中学校さえ全部知ってるもんね。で、子供授業サミットを初めて来た時にビール、みーちゃんと。ああ、そうだ。まだ大学入った時に。ミキまだ大学1年生の時に思いっきり飲ませて、あれこれだって高校生から飲ませてたもんね。いいな。じゃあ一つだ。で最近今ディナとかあとリガだからそれに一緒だよね。最近だから高校生ずっと。ああいいな。どうした？はい、いいな。リナちゃんだってあと2、3年ぐらい。もう2年だよ。早く子供の頃から早くお酒飲めるようになりたい。お前濃いじゃねえか。お前ここ2年間で逆に、はい、いつもなんかお前と遊んでる。いつも一緒。翔ちゃん10年近く一緒にいるけど、翔ちゃんの影薄れって何だ。お前と遊んで、お前とクメナ。俺一泊だろ。筋トレ、クメナさん。最近クメナメイチクメダメイとすごいですよね。クメダさんあのメイブの日に、ね、あの500回スクワットと聞いた。メイブの日にっていうか自分で決めて土曜日知ってる。これ言ってた自慢げに。俺温泉行った時に言ってやがった。週1じゃ足りないって。家でだよ。家で知ってる知ってる。すごい。家で絶対やらないけどね。そんなにできない。楽しいんだって今。すごい。楽しくなってきた。はい、行きます。一人だと寂しい。はい、時間や。はい、皆さん先に、はい、本当です、はい、してます、はい、あリバーブ入れます。曲紹介しましょう。はい、あ、さあメイクどうぞ。はい、あの本当の僕に出会うためには僕と出会う、ごめんなさい、僕と出会うために自分で作っといてすいません。本当の僕と出会うためには自分が、今あのずっと性同一性障害っていうのに悩みながら来たんですけど、これからはもっと自分らしく生きていきたいっていう、そんな気持ちをあの人のせいにしたりとかってずっとしてきたけど、もっともっと自分と向き合っていきたい、自分 の, あの思うようにいきたいっていうような曲です。はい、それでは聴いてください。本当の僕と出会うためにこれさ、はい、いやごめんな、せっかくいい話してるときに、あの歌い方ちょっと変わったよね。あ、なんかすごく明るい、うん、だって笑ってたって言ってたもん。すごい笑顔でしたね。私はさ、悲壮感がすごい顔して、目すごい泣きそうな顔するの得意になる。すごいなんかすごいかった。顔はすごい悲壮感になってた。最近それ映像編集してて怖くてさ、でやめた方がいいよって言われてやめた。絶対可愛い、別に明るい、いい歌じゃんってすごくって、まあ作った当初はなんか悲壮感の方が合ってたんだけど、最近そうですね。作った当初はっていうか、作った当初はそうですね。はい。まあ歌いに行きましょうか。はい、行きましょう。ワン、ツー、スリー。僕の当たり前は当たり前ではなくて、ああ、僕の普通は普通ではなかった。誰かと一緒にされるのは嫌、ああ、だけど一人はもっと嫌。出せないのは誰かのせいですか、ああ違う、僕は僕が嫌いだった。着たい服を着たい、行きたいとこに行きたい、やりたいことやりたい、なりたい僕になりたい。誰もが
僕もしたい。ああ、誰もが思う鬱僕も感じたい。嫌なことばかり言うのやめた。ああ、素直に生きようと思った。ありのままの僕を認めてくれる仲間もできた。ああ、少しだけそんな僕を好きになった。着たい服を着る。行きたいとこに行く。やりたいことをやる。なりたい僕になる。気持ちこもってないみたいじゃん。すごい。そう、あ、そういうことじゃない。あの、あれを思い出したら、久々にあの、マッキーの。ああ。そうだ。昔あれね。ね、よかったよね。あれがカミングアウトだった。あれコピーしてやった。そうそうそう。やったことあって。そうそう。はい。軒下のモンスターですか。ああ。でもね、これ聞いてさ、あの、シンガポールの人たちも、あの、実はすごい感動してくれて、今からまた一緒になる人たちがいる。5年間もう一回お互いでその気持ちを確かめようよってな、はい、なんかそういうことを言い出したような気持ちで、いいですね。なんかギターかっこいいな。ですね、あ、そうだ、ウパさんぽ中かなに、ですね、はい、あ、草野さん来てくださってましたね、いいね、ありがとうございます。いいね、ありがとうございます。さっきのか、こんじあじさん、どうもこんばんは。もうウパ散歩終わったところかな。そうですね、ウパ散歩終わってしまいました。ウパ散歩ですね、あの YouTube にもあのいっぱい載ってるので、ね、YouTube か Ustream で見るといいですよ、はい、そうですよ、そうですね、ぜひ皆様、はい、ぜひぜひ Ustream の方へ、はい、YouTube と Ustream の方へ、はい、私 YouTube であの配信見たことないな。これ今 YouTube だよ。へえ。あ、YouTube にあのありますね、ライブってやつが。そうね、ね、あのちゃんと YouTube のアカウントを持ってる人は書き込みももう今できるようになってるし。でね、次からもうすぐフライヤーできるんだけど、はい、ぜひとも YouTube の方に登録をお願いします。約ね400人登録されてるんだけど、ね、はい、1000人になると、1000人になってからまた申し込みがいるんだけど、公式、まあ、1000人公式番組だけの。あの特権で有料配信っていうのがね、はい、あって、でそれをねちょっと一回テストしてみたいんだけど、どうしても、はい、うん、みーちゃんのサックスなんかあれ見たいもん、私すっごい見たい。久米ちゃんにね今全部研究してもらってるんだけど、うん、世界中で100人ぐらいはいるだろうっていう発想なんだよね、はい、だから、うん、この仙台にコンサート、なんか女子プロなんかもろそれだけで今、はい、会場なんか100人ぐらいしかいない、もう女子プロは。でもそれでもどうやって持ってるかって、全国には女子プロのファンがやっぱり1000人いるって。でその人たちはコアだから毎日やってても見に来てくれる人たちは1億人いるんだもんね、この国でも。そういう発想はあるよね、はい、ちょっとだからサックスはね、みーちゃんのはもうとりあえず一番アクセスが多いんだよ、やっぱサックスって。もう4万5万超えてる
うん、5万。だからその中からでも何十人が見てくれるだけでもいいことだもんね。例えば500アートでも見たいなと思うようなコンテンツを作れるかどうかだと思うね。でコンビニで買えるっていうのがでかいよね、はい、そうなんだ。全国のコンビニで買える。あ、そういうことか。あの iTunes カードみたいな感じですか。そうそうそう、ウェブマネーとかね、いろんな決済方法があって、もうコンビニで買えるの。その番号入れてくれれば OK で。へえ、じゃあ本当に楽ちんに見れる。そうなんです。そうなんですね。ぜひぜひ。いきますか、次。はい、はい、これちょっと、はい、最近ディナがさ、あの英語のやつがかっこいい。この間婚活パーティーって行ってきたの。婚活パーティーのやつ行ってきたの。すごかった、面白かった。でね、ドキドキしちゃって、パーティーに出演してきました。ディナが英語歌ってめっちゃ受けて、一番受けたのがシラ。シラっていうの、壁にこうやって持たれて、わなんかこうやってえらい気取ってるのよ。でパッと見たら横に女の子いてさ、シラっていうか、その彼女、女の子に対してすごい気取りな。そんなことないけど。で俺が言って、で記録して私写真撮って盗撮してました。シラットでした。パーティーだったんでお客さんいっぱいいるんですよね。ですよね。でそれでなんだドリンクもなんだドリンクでアルコールあるのもノンアルコールもいろいろカクテル作ってもらったりする、うん、それを持ってこうやってシラチがこうやって壁ドンしに行くんだ。その瞬間でも見てない。シラチと目が合ってからゲーム悪そうに。えいやで後輩なんですよ。そうそうそう、シラチの後輩みたいな。いっぱいなんかね、松本の、あ、松本かな。え、会場はどこだった？それは諏訪、はい、うん、諏訪の、うん、ね、いい感じの雰囲気とか、ね、すごい。ああいうの初めて。前すごかったよ。アズとまずはマイカとメイでバーン盛り上げてもらって、でディナが英語歌でスコーンとかっこよくして、かっこよかった。でアズミが最後締めて、アズミ受けまくったね。アンコールもすごかった、うん、アンコール、うん、アンコール、あの包み込むようにやって、正解だったなと。キスして抱きしめて、だから、ね、それ聞きたいの、すっごい聞きたい私、うん、はい、次回のライブ楽しみにして、はい、ということで次に歌う曲は、私が、4月に選んだ、テイラー・スウィフトさんの「マイン」という曲です、はい、はい、ぜひ皆さんも画面の前で一緒に盛り上がってくれたら嬉しいです。あ、ディバ入れます。あ、はい。テイラー・スウィフトって最近名前よく聞く。最近そうです、日本結構人気が多いですね。いいよね。でギターもめっちゃうまい。なんだっけな。あ、自分で弾く。あ、うまいです。うまい。で、いろんなそれをバージョン見つけて、で、じーっと。かっこいいよね、なんかね。うん。うまい。で、どうやってんのかなとかって作品だから。なんか俺やった。やった。コピーしたような気がする。テラス人だ。へえ。すごい有名な曲。Never ever ever。いろいろ。みんな知ってる。それマイカちゃんがコピーしてました、うん、はい、それではいきたいと思います。それを聞いてください。マイン。Walking part time, waiting tables. Left a smile down, never looked back. I was a fly disc. We are feeling for. I want to reward my brother with love. If he never lasts, I say, can you believe it? But we lie on the couch. The moment I can see it, yes, yes, I can see.On the road together, and then the door of my thing at your place. You love my secret and you figure out why you gotta. You say I never make my parents' mistakes, but we go face to face. We got nothing figured out. Way was hard to take, yeah.
You remember baby CD Never wanna You put your arm on me For the first time You made a level of escape With me escape for another You are the best thing That's ever been mine You remember all the CD lying on the water The storm is taught to believe For the first time You made a level of escape With me escape for another You are the best thing That's ever been mine の同梱ライブでも歌いますのでそちらの方も頑張りたいと思います。はい、メイブで今回はメイブで歌った曲をね、はい、誰でも歌ったんですけど、はい、メイブボリューム3はいつでしたっけ。メイブボリューム3はじゃだん、5月30日土曜日に行います。はい、はい、時間は同じように19時半会場で20時開演っていうことで。なんか今の対談のスタイルが面白いよね、うん、すごく受かって東京とかから、うん、そうなんですよ、東京から来てくれる、はい、イベントってなんかね実はよくあるもんね。うん、そうなんだよね。ライブハウスでもやるんですか。ロフトプラスワンっていうのが一番走りじゃないかな。失礼します。昔俺らあそこ出たね。あの西本幹事の申しとそのロフトがねプラスワンって言ってトークイベントやり始めた当初の時。で売り上げの 20% がギャラでバックされる。だからそう堀江が出ようと何しようともうその仕組みなのずっと。どんな偉い人が来てもその仕組みでそのイベントの時の、まあ、何百人って座るんだけど。はい、会場のその多くの間の売り上げのパーセンテージがちゃんとバックされると。うーん、20%。え、普通にライブハウスでトークイベントとかもあるんですか。松本会はないけどね、トークライとかは結構ね。あー、そうなんだ。なんか自分たちがこうライブとかばっかりだからすごい対談とかすごい新鮮な感じがする。私たちからするとメイン上手いよね、うん、対談がなんかね話がいい。でも初めてだったんですごい緊張しまくりました。そうですよね、なんかあの打ち合わせもね、はい、ちゃんと全然できてない、はい、なんかきっと佐沼さんも結構大変だったと思うけど、うん、でもすごかったのは、うん、あの本当にあのもう来てすぐあの対談だったんですけどあのちゃんとこう投げかけると言葉がね、うん、すごいあの分かりやすく、うん、すごいえちょっと分かんないですっていうこともなく、うん、なんかすごいちゃんと分かりやすいお話もしてくれたし。そうですね、なんか なんだろう、なんか知らない。そうですね、あの看護師さんだったのでこの前のあの対談のゲストの浅沼くんはあの看護師さんで、であの医療従事者向けの
不妊治療もそう、あ、不妊治療は違うんですね、医療従事者向けに LGBT の、 説明とかをしてたりとか、そういう知識がない人がやっぱ多いみたいで、そういう方たちに知識を深めるために話をしたりとかってしてますっていう感じだったので、すごい分かりやすくて、はい、仕事以外 そのなんかこうライフワーク的なことで、その人、その職場とかそういう機関でっていう形だとは思うんですけど、はい、でまあ、それ以外にこれからは不妊治療とか、その体外受精のカウンセラーとしての資格を取りたいって言って今一生懸命頑張ってるっていうような方ですね、はい、すごいなんか知らないこともいっぱい聞けてし、すごく私、はい、またあれですよね、 YouTube とかにも上がりますもんね、はい、じゃあそちらの方もまた今ね、またゲイの人とか、はい、この間電通の研究所がやっぱり出したのは、前は 5.2% って言われてたのが、うん、今も 7.6%、 13人に1人って言われてて、それはでも、ね、影響が一つはやっぱりアップルの CEO 社長がゲイであるっていうカミングアウトしたことがやっぱ世界中の話題になったこととか、うん、日本ではやっぱレスリー・キーが大きいよね、カメラマンでやっぱりレディー側の彼がやっぱり日本は遅れてると言って、その運動をね、まあ、提案してくれてギャップと一緒に組んで、はい、で今回やっぱり話題になったよね。で、そうですね。でやっぱりあと宝塚の小雪さんとひろこさんとか、はいはい、同性婚をディズニーでやるとか、はい、そういう、まあ、活動がやっぱ多いですよね。なんかやっぱピックアップされてくる内容が結構多くなっていく、そうですね。ただやっぱり今レインボーの今回言ったやつでもやっぱりそのフェイスブック の、 関係でアウトインジャパンの関係でつながった子がアップしてた中にもやっぱり当事者の中でもレインボーの活動を知らなかったりっていう人たちがいたりとかで、やっぱ当事者じゃない人たちは昨日マイカと路上で一曲やった時にパーッと来た女の子たちが LGBT の方たちですかって聞いたら違いますって言って、女の子2人組で今日は何しに来られたんですかっていう話からそういう話して、あ、なんかやってたねっていう感じだったんで、まあ、そういうところにも浸透していくといいなって、隣にいるかもしれないっていうのを感じてもらえたら嬉しいなって思いながら帰ってきました。知らないっていうのがやっぱ一番しい。そうですね、本当に学校の中で普通に生活してる中でもなんか例えばみんな悪気もなく、はいはい、多分普通にふざけて使うような言葉が、例えばレズって、レズビアンって言わなきゃいけないの、レズってやっぱり良くない言い方じゃないですか、はい、そういうのとかがあると、あ、それを知らないんだって思うと、知ってることをそれ違うんだよって言ってあげるだけでこうなんだろう、分かっていくだろうし、今高校生とかも中学生とかも全然知らないと思うし、そのなんだ、割合が 13% に上が 13人に1人に上がったっていうことは、言える人が増えたってことじゃないですか、うん、だからまだまだ言えない人がいるってこと、うん、でもね、一緒に小学校いろいろ、まあ、あえて言わないけどいろんなところの現場で、活動をこうやってするんだけど、やっぱりこういう形でやってることをフェイスブックとかで知ってくれてるんで、やっぱ先生から相談を受けたり、実はとか、はい、あの子はどうかなとか、そういう機会が増えて、ああいいことだなと思う、はい、それでその子がもう守れることになったりとか、そうですね、うん、なんかその子がやっぱこうカミングアウトじゃないですけど、その言うタイミングは本人が考えるべきで、言うべきか言わないべきかも本人が考えるところなんですけど、でもなんかそれが例えばこうね、相談できるような寛容な場所が、ね、あるっていう、その一つだけでもすごい嬉しいなって、なんかそこの、その学校とかそのクラスだったら先生に言えるとか誰かに言えるっていう空気感とかって少しずつできてきたらいいなとは思いますよね。メイドを通じて、はい、今日は後でまたメイド喋ろうと思う、講演とかで、はい、まあ、学校関係だけじゃなくて、はい、最近企業の中に企業の人たちに教えるっていう動きもいっぱいあって、ありますね、この大手の企業に、はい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 、やっぱりギャップなんかは要はエンプライヤー、要は雇用者とかコンシューマー、お客さん、両友の人たちの、そういう人たちを認めますってやっぱり歌ってるわけ、自分たちの社員の中でも OK ですと、はい、でお客さんにもそういう要はこと OK で、だから売り場の作り方も具体的なんだよ、はい、その別に男コーナー女性コーナーじゃない、はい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 、作り方を作ったりとか、
うん、でやっぱそういうことをやることによって産業の中にきちんとそういう人たちがいるっていう認識をしていくことが、うん、でも そ, ね、そういうところがあるっていうのが大事ですよね。なんかそうだね、その自分がそう、あの、な、例えばそうやって思っていても吐き出せる場所がなかったらなんかあれだから、 なんだろう、そういう、 そうだね、そうやってなんだろう、ちゃんと分かってる人がいるっていうのは大事。やっぱり昨日も言わかったもんね、男あやってたな、うん、女性とかって言われた時に、うん、こんなにいたら間違いなしに、うん、いますよね、分かるってるだけに、うん、あでもやっぱりこのとこだな、レディーガガとかが丁寧にやってるところはそうですね、思っちゃった、はい、それもなんかこう歌ったりして舞台で立つ人たちを知ってるべきですよね。知ってたらいいよね、やっぱり出会いだと思う、うん、ブレンとか、はい、そうですね、うん、でもそれが今の日本ですよ ね、はい、そうだね、でも本当にやっぱりその知ってたらあの、ね、全然変わるなって思いますね。あんなコンサート会場でそういうことを言うってことがどんなに影響力あるか、うん、昔 XJAPAN っていうのは要はドナー登録を東京ドームでやっぱそういう話をするとあっという間に広がったもん、ドナーの登録者が、やっぱりアーティストは影響力あるの、それで白血病の子供たち何人救われたか、本当に、うん、ね、政治家でも何でもないもん、はい、誰一人国がドナー登録をやってたんだよ、全然拾わなかったから、うん、やっぱアーティストがそこで言うことによっても、うん、北海道からわけなかったらドーって広がった。だってね、みんなこう政治家の言うことよりもきっとアーティストの言うことの方が聞きますよね、絶対聞く、届くと思う。まあそうだよね、うん、やっぱりプロデューサーとしてなかなかまとめてくれました、ね、はい、ありがとうございます、ね、いえ、まだまだですが、はい、全部をちょっとやっぱり特化してやればいいんじゃないかな、はい、そうですね、分かりやすいと思う、うん、はい、そうですね、こういう話もねちゃんと、はい、そうですね、はい、そしてですね、マイカ閉めて、閉めるよ、マイカさん、閉め方分かんない、マイカちゃん、あの次回の、大人初麦は安住編、でマイカちゃんと安住でお届けするんですが、で、ね、配信のオペレーターは実はマイカがやってくれてます、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、ということで次回は5月10日なので、はい、皆さんぜひそちらの方も見てください、はい、そして次回の闘魂ライブ、5月の闘魂ライブは、この間から4月から、闘魂ライブ、そうです、あのワンマンライブ闘魂ライブではなくて、うん、闘魂ライブ昼の部、闘魂ライブ夜の部という形になりまして、昼の部の方が17時、開演です、16時30分開場、17時開演で、夜の部の方は、20時30分開場、21時スタートということで、こちらの方もまだ 全席ありますので、もしよかったら皆さん、夜の部は間近で、そうですね、もう結構回ってきてるので、はい、夜の分もあと少しかな、ね、少しだけ空いてます、ね、そちらの方もぜひよかったら声をかけてくれたら嬉しいです、はい、では、そうですね、レビューをさせてもしましたし、しました、はい、もう思い残すことはありませんか、思い残すことは あるじゃあどうぞ、あることはあるんですけどないことはないです、あれいいです、いいですよ、あのすごいさっきの流れで話したかったことなんですけど、はい、実はあの東京行った時に一番感じたのは、はい、やっぱり今回あの東京行ってきてどこ行ってもあの手洗いが結構困ってて、自分はあの実はで、あの本当だね、はい、であの今日なんかは駐車場であの車出た、今日あの朝出てきたんですけど、駐車場で出る時にトイレに行きたいなと思って、あのトイレロック式だったので、あのすいません、あのトイレお借りしたいんですかって言って、あのチケット見せてくださいって言ってチケット見せたら、あの女性だけで大丈夫でしたよねって言われて、それがもう自分の中では、うん、はいとしか言えなくて、あのそう、はいって言って、で女性の方に入ってたんだけど、うん、なんかこういう時になんて言ったらいいんだろうってやっぱ自分でも思ってしまうぐらいだから、うん、あのこんだけオープンにしてても思ってしまうから、だからもうそれ以上に多分苦しい人たちいっぱいいるのかなっていうのはすごく思いますね。そうですね、で思った時にあのアウトインジャパンの時はあのそのイベントの時は男女兼用っていうあのお手洗いを作ってあって、あの男子と女子が一緒に同じところを使うっていう、あの個室のトイレがあってすごいなと思って帰ってきましたっていう話です。はい、はい、そうですね、そんな感じです、はい、
いい話ありがとうございます。ありがとうございます。それでは、はい、また次回お会いしたいと思います。ですね、私とメイさんの次の次回は、5月の第4月曜日になります。はい。で、はい、次はあずみ編で、あずみとまいがちゃんで5月10日にありますので、こちらの方もよろしくお願いします。それでは終わりにしたいと思います。見てくださった皆さんありがとうございました。ありがとうございました。せーの、バイバーイ。